はい、それではですね、今日は、エアコンガスの補充時のエアコンオイルですかね。これを、入れていきたいと思います。充電バルブ付きイノベーター HV オイルっていうね、商品になりますね。で、この車に入れていくんですけれども、作られてからずいぶん経ってます。2005年式日産ノートだけれども、うちに来たのは8年ぐらい前ですかね。で、その時の走行距離が4500キロしかなかったので、台車で使おうかなっていうことで、オークションに流さずに、このままうちで乗ることにしました。そこから乗って今、3万2000キロぐらいかな。走行距離3万2000キロ。時間は随分経ったんですけれども、距離はそんなに乗ってないので、もうちょっと頑張ってもらったら次の車に入れ替えようかなと思うんですが、今年の夏ね、すごく暑かったので、エアコンのガスを一度メカニックに頼んで補充してもらおうかと思ったんですけれども、ガス入れるとダメだって言われてしまって、もう古い車でギリギリ動いてるんだから、8月のお盆のたかが1週間か2週間暑いマックスの日に、そこに合わせてエアコンのガスを入れるとね、そこでもし破裂しちゃったら、パーだよ、エアコンの効かない車乗れないでしょって言われて、なんとかね、我慢してたんですけれども、この、少しこれもね、ガス入ってるのかな、オイルですかね、これを入れてメンテナンスしていきたいと思います。今ですね、工場内の温度が、32度ですかね。見えるかな、見える、32度。夕方になってきたんで、ね、少しね、温度下がってきました。32度ですね。これで、さっき、少し吹き出し口側の温度を見せたんですけれども、26度、温風ですね。で、どうなるかなっていうところを見ていきたいと思います。まずそしたらですね、エンジンをかけるということで、30秒間エンジンかけます。こんな感じになってますかね。低圧側のバルブがここですね。ここ。ちょうどいい位置にね、あるところです。コンプレッサーの音もそんなにうるさいわけでもないと思うんですよね。30秒経ちましたから、これで一回エンジン止めます。それで、こいつを取り出して、さっきからね、ずいぶん振ってたんですけどもね、やる前によく振るそうです。で、これを、入っていってないのね。逆あ、逆だ。逆でしたね。大丈夫か。あ、逆でした。すんなり入りました。はい、じゃあこれを、こいつにね、カチッと刺したいと。
あ、カチって言ったね。はい、カチって言いました。そしたら次は、エジをかけるね。はい、じゃあね、30秒経ったね。30秒経ったので、もうこれは、抜いちゃいたいと思います。すごい冷たい。空ですね。空にしました。すげえ冷たいです。はい、それではですね、これ、エアコンイノベーター。ね、これ、充填が終わりましたので、エアコン吹き出し口の温度を測っていきたいと思います。今、ここの会社の温度なので、30度ちょっとなんですけれども、吹き出し口のね、温度ですね。エンジンかけます。はい、走行距離がね、3万2000円ぐらいですね。で、エアコン全開にして、吹き出し口は上にして、内気循環にして、エアコンコンプレッサー入れて、何度の風が出てくるかなっていうところですね。あ、23? 途中ですか、今年。1800回転ぐらい。さらにちょっと冷たい感じがしますね。はい、どうでしょうか。お、10、19、19、一目も2度だから、18、あれ、20に戻ってたら、こっちにすると、これでもだいぶ冷えた感じしますね。さっきやる前が24、5度、32度ぐらいの外気温に対して24、5度、なんだか全然効いてない感じだったけれども、ほら、15度ぐらいですね。このエアコンの吹き出し口が15度で、この外の、車の外の温度は32度ぐらい。エアコンの吸気温度が32度ぐらいでしたから、もう32から17、15度ぐらいで、外よりも冷たい風が中に吹き込んでるっていう感じですかね。新車の車とかと比べると、だいぶこんなんじゃ弱えよって言われそうだけれども、もう車はもうついてんだかついてないんだか分かんないぐらいのエアコンだったので、良くなったと思います。15度。はい、止めます。
こちらですね、今日はね、エアコンイノベーター R1340 ハイブリッド対応、ハイブリッドじゃないんですけどね、エアコンオイル、POE オイル、添加剤、補充ガスって書いてありますね。これを入れてみました。はい。Amazon で買いました。金額なんかはね、後で概要欄に貼っておきたいと思います。メーカーは、ハートコムですかね。では、その感じで、今日のこのレポートは終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。はい。それではね、ちょっとね、会社の周りを一周して走ってきました。冷たい風がね、出てますね。時計に行くと、8度、ずっとこうやって押さえてると手が冷たくて、こっち向けると9度、10度って上がってきちゃうけど、裏向けてると8度ですね。ちょっと夜になっちゃったんで、外の温度は下がってきてると思うんだけれども、ちょっとこれから外の温度測ります。はい、それではですね、今、エンジン止めた車の外にね、温度計出して、外の温度を測ってました。外が24度ぐらいかな。23度ぐらいですかね。はい。なので、23から8を引いて、15度ぐらい、吸入した風と排出する風の温度差が出たと思います。エアコンとしてはね、20度ぐらい温度差があるといいなんて言われてますけれども、まあ、車も古いのでね、よしとします。もう、このぐらいの温度だと、ギンギンで、テストしても寒いぐらい効くので、良くなったかなと思います。コンプレッサーオイルが入ったことで、コンプレッサーの音が静かになりますよっていうことも聞いてたんですけれども、もともとそれほどうるさい音がする車じゃないので、変化はあまり気づきませんでした。はい、そのところですね。ご視聴ありがとうございました。